はい、皆様おはようございます。こんにちは、こんばんは。黒政と申します。この放送では中国史好きの私黒政が中国史上の人物を紹介するコンテンツとなっております。唐突ですが、皆様身近に就活真っただ中の方がいらっしゃる、または自身がまさに就活真っただ中という方はおりますでしょうか。ちなみにですね、一般的な就活スケジュールにおきまして、6月っていうのはですね、企業の選考活動が始まる時期になっております。まあ、今年ですとね、2025年卒の企業の選考活動が6月に開始と。内閣官房がですね、公表した資料によれば、広報活動の開始はですね、卒業終了年度に入る直前の3月1日以降、採用選考活動開始は卒業終了年度の6月1日以降、正式な内定日は卒業終了年度の10月1日以降とされています。就活ルールがですね、経団連から政府主導に移った2021年卒以降も当面の間はですね、スケジュールに大きな変動はないという見込みのようですね。経団連のですね、就活ルールよりもかなり早い時期から、採用活動を行って、6月にはですね、過半数以上の内定を出し切っている企業も少なくありません。何が言いたいかというと、現在、6月はですね、採用選考シーズン真っ只中ですね。採用試験を受けている人頑張ってくださいということですね。個人的に就活採用試験で思うことがある、苦手なことがあるというか、よくね、採用試験で、あなたの特技が何ですかとか、アピールポイント何ですかみたいな質問があるじゃないですか。あなたの長所を生かして、我が企業にね、どんなメリットをもたらすのかみたいなやつ。私、あの質問がすごい苦手でしてね、採用試験の時はですね、試験ごと、毎度毎度ね、すごい悩んで回答を出していました。平平ボンボンというか、むしろね、それ以下の、コミュ障低能人間の私にとって、他者よりね、優れたる点なんかねえよと思いながら、作家さんたちがですね、その地獄のね、苦しみを感じながら、作品をね、生み出す、がごとくですね、長所とかですね、特技をひねり出していたわけなんですね。無理やりね、ひねり出してるもんだから、回答するときは、〇〇が長所です。という際にね、後ろめたいと言いますかね。しかしどうですかね、皆様。私と同じで、長所や特技なんかねえよと思いつつも、無理やりにね、長所特技を作り出したり、アリンコほどに、小さな美点をですね、大きく大きくして、さぞね、大層な長所に見せている方って結構いらっしゃるんじゃないかと思うんですよね。私は思うんですよ。長所はありますかのね、質問に対して、ありませんと、きっぱり言ってみたい。特技はありますかの質問に対して、ありませんと言ってみたい。現実的にそれをやったらね、普通に、不合格を食らって、終了するわけなんですけどね。素晴らしいことにですね、長所特技はあるのかの問いに対して、特にないと返答して、採用をね、成功させた猛者がですね、中国市場にはいるんですね。しかもですね、その採用成功させた先っていうのが、ミニマムしょぼしょぼのところではなくて、名声天下にとどろくですね、超ビッグネームってんだから最高と。はい。というわけでですね、第119回目の放送となる今回は、何か秀でたことはあるか、ありませんの、痛快コンボの結果、ビッグネームへのね、採用成功させた男、風寒をご紹介いたします。採用について、当時だとね、士官っていうんですか、士官っていうんですかね、採用についてね、変わったエピソードを持つ人物として、本チャンネルのね、第113回目の放送に、放送した、寧石をね、ご紹介しましたが、今回の人物も、そのようなね、一風変わった採用エピソードを持った人物というわけでございます。そんなね、さすが風寒。
俺たちにできないことを平然とやってのける、そこに痺れる憧れるなね男の採用話および、計略でね見事に主をアシストする姿をご堪能ください。はい、それではね風館のエピソードに入っていきましょう。風館、まあ書物によってはですね、まあ風剣ともされますね。まあ名前は風剣ともされる場合もあると。生没年不明。戦国時代、姓のね、この姓っていうのは、現在のですね、山東省を支配し、臨淄をまあ都として、山東省北部を中心にですね、まあ県政を誇った、まあ県政を振るったですね、国。これは姓なんですけども、この姓の国の人って、戦国時代にですね、食客数千人を抱えて、その名声が天下に轟いて、国のね、有力な政治家であった、まあ、4人の総称、戦国士君の一人である、姓の毛将君の食客である人物ですね。まあ、ここで言う食客っていうのは、まあ、客人の待遇で抱えておく人のことです。ちなみにその戦国士君と食客の関係性はですね、まあ主人であるですね、士君からですね、戦国士君から、衣食等の面倒を見てもらう代わりに、各自のですね、特技を生かして、まあ主人のために尽くすという感じになりますね。さて、風館はですね、まあなんともですね、貧乏であって、まあ自分自身ではですね、生活しかねるほどであったため、毛将君に仕えようと思い立つわけなんですね。まあ早い話がですね、触覚を多く抱えている、まあ毛将君にですね、生活の面倒を見てもらおうということなんですね。風館はですね、知人の紹介で毛将君に、まあ門下にね、居候させてほしいと、触覚に加えてほしいと頼むわけなんですね。そして頼まれた人が、まあ、毛将君にね、風館の話をした際に、まあ、毛将君はですね、その客人は何が好きかと問いますと、まあ、特にありませんと答えるわけなんですね。で、またですね、ではその客人が何ができること、得意なことはあるかと、問うと、まあ、特にありませんと答えるわけなんですね。いや、そこは何度かひねり出して、まあ、これができますとか、これが得意ですとか言ってやるよと思うんですけども、この返答を聞いた毛将君、まあね、特技長所はないという返答を聞いた毛将君、逆にですね、まあ、風館のことを面白いやつと思ったのか、風館、まあ、触覚の件を、まあ、承知したと言って、まあ、笑って引き受けるわけなんですね。まあ、風館はですね、見事にですね、毛将君の触覚の一員になることに成功します。いやー、私ね、黒政が夢見た、まあ何か特技は、からの特技はありませんへの痛快なコンボ。しかもそれで採用されちゃってんですから最高ですよね。もう私、黒政、まあ風館とはですね、まあ縁もゆかりも、まあ何もないんですけども、まあ自分のことのようにね、嬉しく思いますね。まあ、特技なし人間を、まあ触覚としてね、抱える、まあ毛職のね、度量の広さも、まあ今回の件でのね、重要事項でしょうけどね。さて、見事、毛将君のね、触覚となった風館なわけですが、毛将君はですね、風館を電車、まあ、下級宿舎にね、住まわせて、10日後にですね、まあ、電車の管理人を呼び寄せて、風館の様子を尋ねるんですね。管理人がこう答えます。あの方の貧しさは類を見ません。持ち物といえば、剣一振りだけ。それも、柄を縄で巻いた粗末な代物。その剣を手で叩きながら、長剣よ、帰ろうか。俺には魚を食わせない。と謳っております。それを聞いて毛将君はですね、風館をですね、校舎、まあ、中級の旧宿舎ですね、に移すんですね。まあ、ここではね、食事にね、魚がつくんですね。そしてその5日後、毛将君はですね、管理人に風館の様子を尋ねると、管理人はですね、相変わらず剣を叩きながら、長剣よ帰ろうか、外車するのに車もない、と謳っております。と言うんですね。そこで、台車、上級宿舎ですね、台車に、まあ、風館を移して、専用の車を与えたわけなんですね。さらにその5日後、管理人を呼んで、まあ、風館の様子を尋ねると、管理人は、
あの方はまたしても剣を叩き、長剣よ帰ろうか、これでは暮らしが立てられないと歌っておりますというんですね。さすがにそのおそばの者は、あまりのずうずうしさに、まあ、皆ね風間を憎んで、彼は貪欲で足ることを知らないとそしるんですけども、孟子君はですね、風光に親子はおられるかと風間に問うと、風間はですね、老母がおりますと答えましたと。そこで孟子君は、まあ、人をやって食べ物を支給して親をね養うことに、書かないようにしてあげたわけなんですね。そこで風間は二度と歌わなくなりましたと。まあ、なんというかその、ずうずしいですね、風間。しかしね、その要求に応えてあげる、孟子君の器の広さで、ね、さすが戦国志君に選ばれるだけはありますね。さて、孟子君はですね、当時、姓の最小、君主をね、補佐した最高位の官職なんですけども、この最小、を務め、摂、現在のですね、山東省曹操市東州市、にあった摂、この摂のね、1万個の、領主だったわけなんですね。しかし、触覚3000人を抱えるというね、莫大なコストがかかることをしていたため、まあ、領地からのね、租税収入だけでは到底賄いきれず、その金、そこでね、あの、金策として、摂のね、住人に金を貸し付けたんですけども、当ては外れてしまってですね、1年過ぎても回収できず、まあ、利息もね、大部分はね、滞ったままと、まあ、そういうありさまだったんですね。いよいよですね、その触覚たちの食費も危なくなる状況になったため、孟子君はですね、貸付金取り立てのね、適任者を探すことにするんですね。するとね、電車の駅、管理人がこう言うんですね。台車の、風間殿はいかがでしょう。これといった才能はないようですが、要望が優れ、押し出しが立派で弁が立ち、鬼人のような風格がございますと。孟子君はですね、この意見に従い、風間を召し寄せてこう言うんですね。私ごときの者の家に3000人もの客が身を寄せてくださっている。誠に光栄に思っております。しかし、何分我が家の経常収入では、皆様の接待にもことかくありさま。そこで、領民相手に、金貸しの真似事をやってみたのですが、返済期限を守るどころか、利息もろくに払わぬ始末。これでは皆様にもご迷惑をかけることになります、なりかねません。一つ、貴殿のお力で取り立ててはくださらぬか。風間はですね、孟子君からの依頼を引き受けて、貸付金取り立てを受け負ってですね、孟子君の領地である摂へとやってきます。早速ですね、貸付を受けた人々を呼び出すと、全員がですね、出頭し、10万銭のね、利息を徴収することができました。そして風間は、その金でですね、肥えた、牛を買い、大量の酒をね、仕込ませ、利息を払った者も払わぬ者も、借用証文の照合を行うので、もう一度集合せよ、と、布告するわけなんですね。で、集合日当日、一同がですね、揃ったところで、牛肉とですね、酒が運び込まれ、大宴会が始まるわけなんですね。そして、縁竹縄の頃、風間はですね、証文の照合をして、一つ一つ、決済していきます。利息を払うことができたものに対しては、まあ、改めてね、その元金の、返済の期限を定めましたと。で、貧しくてですね、利息も出せぬ者には、その場で証文を焼き捨てました。風間はこう言います。そもそもこの金は貧しい領民のなりわいの資金にとのおぼし召しで、ご領主、孟子君のことですね。ご領主がお貸し下されたものである。利息をつけたのが、我々触覚に不自由をさせまいとの考えからなのだ。この度、富む者には返済の期日を決め、貧しい者には貸付金を帳消しにするという措置を取られたのも、そういった趣旨から発しているのだ。さあ、安心して大いに食い、存分に飲むがいい。そして、このような慈悲深い領主様をいただいたことをありがたく思うがいいぞ。一度はですね、神戸を垂れて、孟子君のですね、徳のね、大きさに感謝しました。うおー、領主様万歳みたいなね、一同感謝感激。
しかしですね、この一連の行為は、風花の独断、証文焼却の話をね、耳にしたね、猛将軍は、まあ、激怒するわけなんですね。まあ、その金をね、取り立ててねって言ったのに、今借金チャラにしてるわけですからね。まあね、その真逆の行為っていうんですかね。猛将軍はですね、風花を呼び戻して、こう質問するわけなんですね。領民に金を貸したのは、他でもない客人のためだ。領地からの収入が乏しい上に、利息まで滞納されたのでは、客人を満足におもてなしできない。それを案ずればこそ、貴公に取り立てを願ったのではないか。しかし貴公は、集めた金で宴会を開き、天津大証文を焼き捨てた。どういうわけだ。怒りのボルテージマックスのですね、猛将軍に対して、風花はこう答えるんですね。私は、まず借主の返済能力を確かめるためには、全員を一堂に集めるのが肝要と考えました。宴会はそのための方便です。私は返済能力ありと認めた者には期限を約束させました。しかし、返済能力のない者には10年督促を続けたとて、いたずらに利息を増すばかりです。無理に取り立てれば夜逃げされるのが関の山。その結果、領主は利を貪って領民を顧みず、領民は領主を裏切って債務を守らぬと、上下を上げて汚名を残すことになります。私は、有名無実の再建と引き換えに、領民にあなた様の恩義を売りつけ、仁君の名を高めたという次第でございます。猛将軍はですね、まあ、風花の考えを聞いて、まあ、膝をね、叩いて、風花のね、基地にね、感謝したわけなんですね。まあ、どうせね、金を回収できないなら、まあ、それを利用して別の利を得ようという、風花のですね、知恵者エピソードの一つでございますね。まあ、知恵者っていうんですかね。しかしですね、個人的に思うのが、まあ、ちゃんと支払いした人は、なんかその支払いそんな気もしますが、まあ、それについてはね、今回は置いておきましょう。さて、まあ、やれ得意がないだの、まあ、何もできることがないだの、まあ、くれくれ中だの、まあ、風花はですね、やべえ物件かと思いきや、まあ、実はですね、知恵者であったと。その知恵者っぷりでね、主のね、猛将軍を危機的状況から救うこともあったんですね。まあ、せっかくなので、その猛将軍を救ったエピソードをご紹介したいと思います。さて、現在のですね、陝西省甘陽市を、まあ、都として、まあ、中華のね、西側に広い、地域を領土とした国ですね。この秦と蘇、蘇はですね、現在の、湖北省、湖南省を中心とした、広い地域を領土とした国ですね。この秦と蘇は、強敵である西の国力を相応と画策して、西の最小たるね、猛将軍と、当時のね、西の君主である、まあ、敏王を罹患させる策を繰り出すんですね。そして敏王はその策にはまって、猛将軍の聖望は君主をしのぎ、西の実権を一手に握ろうとしていると思い込んでしまって、猛将軍のね、最小の職を罷免してしまうんですね。あれま無縁猛将軍と言ったところなんですけども、さらに辛いことに、あれだけね、数多くいた諸閣たちはね、瞬く間にね、猛将軍から離れて、ついに諸閣は風花一人になってしまったんですね。まあ、地位と金の切れ目が縁の切れ目というんですかね。しかしそれでもね、猛将軍から離れなかった風花の義理堅さね。風花はですね、まあ落ち目となった、猛将軍を救うべく、ある行動に出るんですね。風花はですね、猛将軍に言います。願わくば車を一台拝借し、真に赴かせていただきたい。必ずやあなた様の地位を回復し、領地をさらに拡大してお目にかけましょう。猛将軍はですね、風花の言う通りに、まあ、車とね、神物を用意して、風花はですね、真に赴いて、当時の、真の君主である、まあ、少将を相手にですね、熱弁を振るうわけなんですね。今や、天下の税格、まあ、諸侯をめぐって、まあ、その、自分のね、意見を説く人のことですね。税格は、真か性に組みするものの二派に分かれております。進んで真に赴く者は、性打倒の策を引っ下げ、性を選ぶ者は、真覆滅の刑を胸に抱きます。真、性は天下の熱狂、いずれは死を決せねばなりません。
この風間の発言に対して秦王はですね、遅れをとなるための方策はと、勢い込んで尋ねるんですね。風間が、西王が伝文との、伝文っていうのは、孟昌君の本名ですね。孟昌君は死後について呼び方なんで、こういうふうな言い方になると思うんですけども、風間が、西王が伝文殿を罷免した件はご存知でしょうかと問うと、秦王は、いかにも、と答え、風間は、それに対してこう続けて発言するんですね。そもそも西が天下に重きをなせたのは伝文殿があればこそです。しかし、中傷により、退けられてしまった。伝文殿にしてみれば、無念の極みで、西王に対する恨みは深いものでありましょう。今のうちに、彼を真に迎えることです。そうすれば、姓の内情は手に取るように知れ、姓攻略は成功したも同然。遅れをとなるところか、天下を制する絶好の機会です。取り急ぎ使者を派遣して、伝文殿を招かれるがよろしい。西洋が再び彼を用いた場合、派遣の行方は予想ができなくなりましょう。秦王はですね、早速車を10台と黄金100逸、逸っていうのはその重さの単位で、1逸はですね、20両の説と、24両の説があるわけなんですね。黄金100逸を用意して、孟昌君将兵のね、使いを出すんですね。風間はですね、秦王とのやり取りを終えた後、秦の使者に先立って姓に帰国、西王に謁見してね、こう言うんですね。今や税格の目は等しく、姓秦に注がれ、進んで姓に赴く者は秦打倒を願い、秦を選ぶ者は姓覆滅の格、覆滅を画策します。そもそも姓秦の両国は、両雄並び立つといえ、共存は不可能な間柄、秦の国力の増加は当然我が国力の低下をもたらしましょう。私が聞いた話によれば、秦の使者が車10台に黄金100逸を積んで、伝文様将兵に向かったとか、伝文様が辞退すれば問題はないのですが、万が一、秦の宰相にでもなれば、天下の人心は秦に集まり、我が国はその風下に立たねばならぬことになりましょう。そうなれば、我が国の存続がいつまで保てるでしょうか。この際は、秦の使者より先手を打って、伝文様の位を服することです。領地も稼働して、謝意を示せば納得するでしょう。秦がいかに強国であろうと、他国の宰相たる者を無理やり招くことはできますまい。西洋はね、分かったと言って、風間の情報の真偽を確かめるため、国境にね、物見の者を発見します。するとその秦の使者が国境を越えてやってくるので、物見の者でね、急いに戻ってこのことを報告。西王は孟昌君を呼んで、最初の地位に復職させ、給料を与えたばかりか、さらにね、千個の地を加増しました。秦のね、使者は、孟昌君がですね、復職したと聞くと、将兵を諦めてそのまま引き返しました。はい、お見事風間というわけですね。孟昌君を危機から救って、さらにですね、西王からプラスアルファを も引き出したと。ちなみに今のエピソードは、前巻のね、歴史家の司馬遷、史記にね、ある記載のあるエピソードなわけなんですけども、前巻の学者政治家の劉強、による書物、戦国策にも似たような話、最後は違うんですけども、大まかなね、感じが類似している話がありまして、せっかくなのでそちらもご紹介しようと思います。ある時ですね、風間が孟昌君に対してこう言うんですね。すばしっこいウサギでも、三つの穴蔵があって、やっと死の恐怖から逃れることができるのです。今、我が主には、節という穴蔵一つだけが終わりですが、まだ枕を高くして寝ることはできないでしょう。我が主のために、穴蔵をもう二つうがって差し上げましょう。そこでですね、孟昌君が、戦車を、50畳と、金を500金と、風間に与えると、風間はですね、西方の領、義のね、衣装ですね。義はですね、現在の、山西省の、一部と、河南省の一部を領有した国ですね。この領のね、国に行って、領王。当時はですね、当時の領王は、女王とする説がありますね。この領王にね、説くわけなんですね。姓では大切な大臣である伝文殿を将校に放出しました。
諸侯の中で真っ先に迎え入れた方は、国が富むばかりか、兵も強くなられましょう。まあ、真っ先に迎えた方がですね、まあ、万事いいよというわけなんですね。いうことをまあ説くわけなんですね。そこでですね、両王は定石のね、地位を空白にして、元々のね、領の宰相を移して上将軍として、使者にね、使わして、黄金千金と、戦車百条を持たせて、毛将軍はですね、徴兵しに行かせるわけなんですね。風間はいち早く馳せ替えて、毛将軍を諭して、こういうわけなんですね。黄金千金とは大した贈り物であり、百条とはあっぱれなお使いでございます。まあお待ちくだされ。姓がこれを聞きつけて参ってまいりましょうから。まあ領の使者がですね、まあ何度も往復したけれども、毛将軍はですね、固く辞退して、領の招きには応じなかったんですね。姓はそれを聞きつけて、慌てふためいて、まあ姓のね、重臣に、黄金千金、彩色のね、四頭立ての馬車二乗、王のね、体験一振り、王直筆の封書、一つをね、持たせてやり、毛将軍にね、詫びてこう言うんですね。私は風にも、宗廟のお咎めを、被って、ごますりの進化の言葉に惑わされ、そなたに対して申し訳ないことをしでかしてしまった。私は何事もなすに、足らない愚か者であるが、どうかそなたには、先代の宗廟のことに、ことを心に留め、しばらく国。この場合はですね、都の臨所を指しますね。現在の山東省四白市臨四区、ですね。国に戻って万民をすべ、治めてはもらえないだろうか。この言葉に対してですね、風間が毛将軍を諭して、何とぞご先代の再起を頂戴されて、宗廟を切にお立てくださいますように、というわけなんですね。まあ、宗廟が出来上がると、まあ、風間はですね、都に引き返して、毛将軍にね、報告してこう言います。さあ、これで三つの穴蔵が出来上がりました。あなた様にはしばらく枕を高くしてお楽しみくださいませ。はい、有言実行の男、風間と。今回のですね、三つの穴蔵についてですが、穴蔵一つ目はですね、節のね、民が、毛将軍に臣服していることで、穴蔵二つ目はですね、宰相への、復職、で、穴蔵三つ目は、毛将軍のね、領地に、戦後のね、宗廟を建てることになりますね。まあ、宗廟がね、領地内にある限り、姓王はですね、まあ、毛将軍にやすやすと手を出せないという、まあ、理屈なわけなんですね。ちなみにこのね、エピソードが、孔と三窟、孔活の孔の字にうさぎ、まあ、三の字で、窟、洞窟の窟ですね。この字で孔と三窟、という四字熟語が生まれています。まあ、意味としては、まあ、身を守るのにね、極めて用心深いことの例えですね。まあ、困難や災難を逃れるのが巧みであることの例えですね。さて、まあ、先のですね、まあ、毛将軍の罷免に際して、触覚がですね、風間を除いてですね、みんな毛将軍が去ったことを、まあ、述べたんですけども、風間はですね、去った触覚たちを呼び戻しに行って、一通りですね、声をかけて戻ってきましたと。毛将軍はですね、風間を出迎えた際にこう言うんですね。私は客人を大事に扱い、もてなしには手落ちはなかった。その証拠に客人の数は3000人にも上っていたではないか。それが私が地位を失うと、誰も私を捨て去って帰り見ようともせぬ。幸いあなたのお力添えて地位を取り戻すことができたわけだが、あの者どもはどの面下げて私に会おうというのか。もし抜け抜けと戻ってくる者がいたら、唾を吐きかけて恥ずかしめてやる。まあ、このね、激横発言の毛将軍に対して、風間はですね、馬から降りて毛将軍に深々と頭を下げます。毛将軍もですね、車から降りて返礼し、あなたは客人たちに代わって詫びようとなさるのか、と問うと、風間はね、こう返すんですね。違います。ただいまのお言葉が間違ってると思われるからです。すべての物事には必然の道理があることをご存知でしょうか。聖ある者は死するが必然の断り。これと同じく、風紀の実なれば追随する者は多く、貧賤の実なれば交友も乏しいのはいわば当然の道理。
市場に往来する人々の様子をご覧ください。夜明けには我先に門をくぐるのに、日暮れた後には、もう市場など滋賀にも欠けません。それは夕方の市場には求める品がないからで、別段市場そのものに対して好き嫌いの感情があるわけではございません。食客たちがあなた様の失脚を見て立ち去ったのも同じ理由で、求めるものがなくなったからです。彼らを恨む筋合いはございません。何卒以前通りにご優遇くださいますよ。風間のこの、言葉にですね、猛将軍は、目がね覚める思いになって、慎んでお言葉に従おう、貴公の意見は至極、最も至極だと言って、心の底からね敬意を表しました。風間素晴らしいと。主がですね、誤った道に進みそう。ないじゃですね、進んだりしたら、誤りをね、正してあげる。進化の鏡っていうんですかね。ちなみにこのエピソードから、物に必死あり、ことに個然あり、というね、故事成語が生まれています。意味としては、物事にはすべて必ずそうなるという結果があって、ことには本来そうあるべき道理がある、でございますね。戦国策にはですね、猛将軍が、姓のね、宰相として務めている間、いささかもですね、災いが起こらなかったのは、風間のね、おかげであったと記されています。あっぱれ風間と。ただですね、風間の、主たるですね、猛将軍は後にね、貧王の猜疑心により殺されかねない状況になったため、義に逃れてですね、その宰相に迎え入れられます。この時に、風間がですね、計略等で猛将軍をサポートした様子はなくて、義に逃れた時点で、すでに、風間は個人になっていた可能性があるのではと、私個人的には、思うところですね。風間は、触覚全員がね、消えても、ただ一人、猛将軍の元に残ったほどで、風間が存命だったならば、どうにかしてね、貧王のね、猜疑心から守ったでしょうし、猛将軍のね、中心から、何かしらのね、アクションを取ったと思うんですよね。ちなみになんですけども、義に亡命した猛将軍ですが、結局ですね、貧王の死後、姓に迎え入れられるというわけなんですね。やったり猛将軍と。いずれにしろ、猛将軍にとってね、風間はなくてはならない存在であることは、間違いないでしょう。特技なし、やれることなし、なんてとんでもない。風間はですね、多様な策を繰り出す知力と、主に対するね、忠義心を持った優れた人物というわけでございました。以上が風間のエピソードでした。いかがだったでしょうか。無能の顔をかぶった有能といいますかね。普通に考えた場合、特技なしの人がここまでやれる人だと思いませんよね。猛将軍も得したなという感じですよね。先ほども言ったような気がしますけども、猛将軍のね、器の広さが、風間を引き寄せたって方が正解な感じですけどね。特技なしを普通はね、配下に加えないので、風間からしたらですね、無名で貧乏、何のね、後ろ盾もない自分を、触覚に加えてくれて、自分のね、そのくれくれ中ムーブにも応じてくれた。と、感じて、この人のことを絶対に裏切らないし、全身全霊を捧げて仕える。と思ったのかもしれませんね。さて、本放送をご視聴の就活奮闘中の皆様におかれましては、風間をご自身にインストールして、面接官の長所は何ですかの問いに大声でありませんと答えてみると、万に一つの可能性で面白がられて内定を得られるかもしれませんね。で、入社したらパソコンを叩きながら PC を変えろうか、ここでは年収1000万プレイヤーにはなれないとか歌ったら、超絶給料が上がるかもしれませんね。なお、実際にやっても本チャンネルは一切の責任を問いません。ちなみに今回の原稿なんですけども、式とですね、戦国策の記述をもとに、作成しておりまして、それぞれからですね、エピソードを要所要所でチョイスしております。なのでですね、式と、戦国策どちらかのみをですね、お読みの方は、
あれ、自分の知ってる風花の話じゃないなと思われるかもしれません。まあ、風花のエピソードは、まあ、四季とね、戦国策では、まあ、記述の内容にね、結構まあ、差異がありまして、まあ、例えばですね、あの風花が剣を叩いて、まあ、物事を要求するシーンの最後は、戦国策だと、猛将軍がですね、食べ物の手配をして、風花が、まあ、親の面倒を見られるようにするという具合なんですけども、四季だとですね、猛将軍が風花に対してそうした手配をするっていうことはなくて、ただですね、猛将軍が不機嫌になるといった感じだったりね。まあ、なので、四季とですね、戦国策の差異を楽しむため、まあ、両方をね、読み比べてみると、面白いのかなと思います。ぜひお試しあれと。ちなみにその活字苦手勢のために、ちょっと教えますと、まあ、風花がですね、登場する漫画が存在するんですね。まあ、中国史好きにはおなじみの、横山ミステル先生の著作である四季ですね。この第14話に、まあ、風花が登場します。まあ、収録関数で述べますと、四季の、ね、単行本の第4巻、文庫本版ですと、ね、3巻に風花が登場するわけなんですね。文字ばかりだと、まあ、どうしても眠たくなっちゃうよって方は、漫画で、ね、風花を知ることもいいでしょう。あとちょっと本チャンネルの、ね、宣伝になっちゃうんですけども、今回のようにですね、戦国四君をアシストした献身として、第104回目に取り上げたですね、光栄の回もありますので、よろしければ ご視聴くださいませ。はい、本チャンネルでは今回のような感じで定期的に中国史の人物を紹介していきます。主に私が好きな春秋戦国時代の人物を紹介していきますが、他の時代の人物も紹介していきます。皆さんにお楽しみいただけますようコンテンツ作りをしていきますので、ファンになっていただいて、ぜひぜひチャンネル登録フォローをお願いいたします。高評価コメントもお待ちしております。はい、ここで次回予告と。次回はですね、中国史における超ピグネム、いや、全時代全世界に的に見ても、超ビッグネームと、中国のね、四大美人かつ世界三大美人にね、名を連ねる美女楊貴妃をご紹介いたします。本チャンネルではですね、比較的珍しいメジャーキャラの登場というわけでございますね。さらにね、次回は第120回目の放送であって、まあ10のね倍数回になりますので、人物紹介の放送とは別に特別企画の動画も一緒にアップロードいたします。その内容といたしましては、ちょうどですね、まあ、昨年のね今頃にアップロードしました日本でできる中国史ふれあい旅の第2弾、楊貴妃の旅をアップロードいたします。まあ、お盆夏休みシーズンのね、ちょい前のアップロードになると、まあ、そういう予定なんで、ぜひねご覧いただいて、今年の夏のご旅行の参考にしていただけると幸いです。お楽しみにと。はい、それではね、次回の放送でお会いいたしましょう。黒政でした。バイバイ。